何年乗っても買ってよかったと思える車。エクステリア。スタイリッシュな感じがかなり気に入ってます。いかにもファミリーカー。って見えてしまう車は飽きたこともあり、普段一人で乗るにもスポーティな外観が飽きが来なくて好きです。インテリア。モダンスタイルは内装がダークなので、モノトーンで高級感があり、落ち着いてていつまで乗ってても嫌にならない。部屋にいるように飽きないので、読書したり音楽聴いたりしていたいです。エンジン性能。加速もいいし、路面に近いのでついつい走りすぎてしまいそうになります。馬力も文句なし。時々、田舎道で減速が続くようなカーブなどで、ちょっと加速したいとき、アクセルを踏んだり離したりするとガクンとしますが、馬力がある車なので致し方ない。走行性能。一定の速度に合わせると自動加速し、車間を保ちながら減速、加速してくれるのが長距離や山道で助かります。ブレーキには足は常にありますが、高速道路でのストレスがかなり減りました。小回りが割と効くのも街乗りで助かり、その時々の状況に合わせて滑らかな走りが楽しめます。加速、ブレーキともに問題なく安定性を実感します。乗り心地。以前は車高が高い車に乗っていて、カーブで体が引っ張られる感じや、カーブでガタガタ衝撃がありましたが、クロスオーバーセブンは安定し、路面に吸い付く感じがします。カーブでも引っ張られる感じが少なく、車内音も静かで、乗り心地はどんな場面でも最高。さすがスバル車。燃費。良くも悪くもないですが、こんなもんだと思ってます。前回のファミリーカーより若干燃費はいい気がします。価格。内装、外装ともにオプションで付けたら値段が上がるのに、通常でこれだけついての価格に抑えられているのはありがたいです。総評。星5間違いなく買いです。主婦としても乗りやすい。何より、ボンネットの長さが慣れないと不安でしたが、乗ってしまえば意外に前が見えて慣れます。雨降りでボンネットの波打ち、デザイン部分に雨水が集まり、一気にフロントガラスに飛んでくることが若干あり、びっくりしますが。トランクも広いので買い物カゴも乗り、3列目も快適。スタイリッシュで飽きない、高級感、快適が揃い、買い替えを考えてる方はぜひ試乗を。あまり街でも見ない分、人と被るのが嫌な私としては、進めたくないほどお気に入りですわら。個人的な女目線からしても、きっと10年経って子供たちが大きくなっても、いかにも、ファミリーカーで母のお迎えと見えるより、かっこいい車であり続ける気がします。それくらい、何年乗っても買ってよかったと思える車だと思います。